大田区長の松原忠義でございます。皆様、本日は新空港線と未来の大田区のまちづくりに向けての報告に、大変お忙しい中お集まりをいただきまして誠にありがとうございます。新空港線、こちらの絵を見ながらご覧いただきながらと思いますが、新空港線は昭和57年の大田区基本構想にて位置づけて以来、本年でちょうど40年となります。この間、関係者によります勉強会や区民の皆様との大田区新空港線蒲蒲線整備促進区民協議会の開催を重ねるなど、事業計画の検討を深めるとともに、整備に向けた機運を高める取り組みを進めてまいりました。また国や都に対して早期整備を求める要望書を提出する際には、大田区のみならず沿線の14区と埼玉県の3市の首長様から賛同のご署名をいただくなど、多くの自治体からもその整備が望まれている路線であります。令和2年からは、都知事から設置の提案がありました協議の場において、新空港線をより良い事業プランとし、その結果をベースに特負担となどに関する協議を進めてまいりました。そして今般、区の悲願であります新空港線整備に向けて大きな第一歩を踏み出しました。まずは新空港線の整備効果についてご説明をいたします。ご覧いただきたいと思います。東急東横線、東京メトロ副都心線などと総合直通運転が可能となり、羽田空港と渋谷、新宿、池袋などの拠点や川越、所沢、和光など埼玉方面ともつながり、東京圏北西部に新たな広域的なネットワークを形成していきます。新空港線整備の具体的な内容といたしましては、東急多摩川線矢口の渡し駅付近から多摩川線を地下化して、東急蒲田駅と京急蒲田駅の地下を通ることで、この間の約800メートルありますが、この800メートルの分断を解消し、大鳥駅の手前で京急空港線に乗り入れるのが全体の計画となります。40年の中で大きな節目は、平成28年の国の交通政策審議会の答申第198号におきまして、新空港線がその整備に向け明確な位置づけを得たことであります。改めてこの答申の内容についてご説明をさせていただきます。一つ目が、矢口の渡し駅から京急蒲田駅間の事業計画の検討は進んでおり、事業化に向けて関係地方公共団体、鉄道事業所等において費用負担のあり方等についての合意形成を進めるべきとあり、この矢口の渡し付近から京急蒲田までの整備を一期整備と位置づけております。二つ目が、大鳥居までの整備については、期間が異なる路線間の接続方法等の課題があり、さらなる検討が行われることを期待とあり、この京急蒲田から先の整備を2期整備と位置づけております。なお、本答申では国際競争力強化の拠点である渋谷、新宿、池袋などの都市や和光、所沢、川越など埼玉県方向と羽田空港とアクセス利便性が向上すると記載されており、新空港線は東京圏にとっても必要な路線として評価されております。区ではこの答申内容に従いまして、蒲田駅と京急蒲田駅のミッシリングの解消を第一に考え、まずは一期整備である東急多摩川線と複線で
京急蒲田駅まで延伸する整備を進めてまいります。また京急蒲田駅から先の2期整備については引き続き関係者で協議検討を進めてまいります。この度この1期整備について長年の課題でありました東京都と区の費用負担割合等について合意に至ることができましたので、その内容を説明させていただきます。ご覧いただきたいと思います。こちらが先日行われました第5回協議の場にて都区間で協議し本日合意した内容となります。1点目といたしましては、区は新空港線整備の整備主体となる第三セクターに出資、都市鉄道利便増進事業の採択に向けた調整など本事業を推進する主体となること。2点目といたしましては、都と区は都市鉄道利便増進事業の地方負担分について補助を行う。その負担割合は都が3割、区が7割とすること。これは新空港線の両社のうち、都は空港アクセスに関する旅客とその他の旅客分を、区は空港アクセスを除く大田区発着に関する旅客分をそれぞれ負担することとし、都区の負担割合を3対7といたしました。3点目といたしまして、区は整備主体となる第三セクターとともに、本事業の事業計画の検討にあたりまして、事業費の圧縮に努めること。4点目として、本事業の都市計画決定、および都市計画事業認可の後、本事業を特別区都市計画交付金制度の対象事業とすることができるよう、都と区は調整を行うこと。5点目として、空港アクセス利便性の向上に資する京急蒲田から大鳥居までの整備について、都と区は引き続き実現に向けた関係者による協議調整を行うこと。最後に6点目ですが、これらの合意事項の実現に向けて、都と区は責任を持って必要な対応を行うこと。これらのことについて都と合意することができました。本日皆さん方にお配りしている合意文や協議の場に関する資料は大田区のホームページにも掲載いたしますので、ご確認をくださるようにお願いします。今回の合意を受けて次への一歩を進めるべく、今後は関係者間で引き続き事業費の精査などを進め、早期に整備主体となる第三セクターの設立を目指してまいります。区のさらなる発展、活性化のためには、この新空港線整備を絶好の機会と捉え、それぞれの地域特性を生かした沿線のまちづくりを連動して進めることが重要であります。大田区は蒲田、大森、臨海部、羽田空港周辺とその地域ごとに町の特性が異なります。新空港線を契機とし、この異なる町と東京の空の玄関口である羽田空港につなげるのが鉄道であり、この新空港線は非常に重要な役割を果たす路線となります。まあ、ご覧いただきたいと思います。交通のアクセス性が上がることで、より多くの人々が来訪することを見据え、これまで以上に魅力的で多くの方から訪れてみたいと思っていただける大田区を想像してまいります。今後は新空港線整備と合わせ、点から線へ、線から面へと未来の大田区へつながるまちづくりにも精力的に取り組んでまいります。以上で私からの説明を終わります。ありがとうございました。
大田区議会議長の鈴木孝幸でございます。本事業のこれまでの経緯と概要につきましては松原区長からただいま詳細なご説明がありましたので、私からはこれまでの議会の動きとそしてこれからの展望についてお話をさせていただきます。この新空港線構想は本区の40年来の悲願であり、当時は JR 東急蒲田と京急蒲田を結ぶ蒲蒲線と言われ、私も幼い頃からその実現を楽しみにしてきた一人であります。そして多くの先人の大田区議会の方々や地域の皆様、また関係各方面の大勢の方々の多大なるご理解とご尽力により、本日実現へと大きな一歩を踏み出したことは非常に感慨深く思っております。我々大田区議会としてこれまで一貫して主張してきたのは、新空港線は単なるローカル路線ではなく広域交通ネットワークであり、これは大田区を含む18の近隣自治体の早期整備着手に関する要望書にも表れております。埼玉県をはじめ東京都北西部を通り羽田空港へつながることは、大田区民のみならず訪日外国人も含めた多くの方々の利便性向上につながるとともに、震災時の代替路線となることなど、にぎわいと防災両面で大きく寄与するものであります。大田区議会の最大の責務は、大田区民の安全の確保と生活の向上が一番であることは言うまでもありません。しかし、羽田空港を抱える自治体として、空港と共存し発展させていく責務があり、区民の生活を考えながらも常に国益も考えてこれまでも行動をしてまいりました。大田区は羽田空港が拡張発展されることに伴い、これまで様々な課題に直面をしてきました。しかしその度に近隣住民の方々や関係機関と綿密な調整を行い、深いご理解とご協力のもとに今日まで共存共栄をしてまいりました。また新空港線整備に向けては大きな期待がある一方で、沿線の環境が変化することへの心配の声も当然ございます。これからも誠意ある対応と丁寧な説明に努め、実現させて本当に良かったと思われる整備に向けて、議会としてもこれからも全力で取り組んでまいります。今回は第1期整備の合意でありますが、この新空港線構想の終着駅は羽田空港であります。これからも引き続き関係各機関の方々におかれましては、本事業に対し深いご理解とご協力を心からお願いを申し上げます。本日は誠にありがとうございました。